ルーズ機械研究所と申します。弊社は、ビール充填機やワインの醸造機器を製造輸入販売している会社になります。こちらにありますのは、ビール充填機になります。BF5 という充填機で、多くの、北海道から沖縄まで多くの、クラフトブルワリーさんに収めている機械になります。特徴としては、机の上に乗る卓上サイズのコンパクトな充填機になります。これまでの販売実績は約300台にも及ぶ弊社のベストセラーの定番のビール充填機になります。こういうビール充填機以外にもですね、ワインのタンクを輸入して販売したり、キャッパーや缶の巻き締め機なども取り扱っておりますので、ご興味がある方はぜひご連絡いただければと思います。ありがとうございました。